さらにゆうちょペイでお願いします。はい、皆さんこんにちは、ゆずひこです。それでは今回なんですけども、ゆうちょペイの使い方、ミニストップでゆうちょペイ使ってみたということで、今回はお題の通りですね、まだゆうちょペイを使ったことがなかったので、ゆうちょペイを実際に使ってみようかなと思い、早速ミニストップに行ってきました。ということで、まずは実写の動画からどうぞ。さらにゆうちょペイでお願いします。はい。ポイントカードはお持ちですか？はい。ゆうちょペイで、はい。見てないですか？はい、大丈夫ですか？はい。感動。ということで実写の動画でした。まあ、決済した音は何とも言えない効果音という感じでしたね。僕は今回ゆうちょペイで350円のアップルマンゴーパフェが好きなので、これを頼んできたんですけど、まあ、相変わらずうまかったですね。現在、ゆうちょペイに関してなんですけども、こちらの先着100万名様にご登録で現金500円プレゼントという、なんとですね、5月から始まってまだ絶賛開催中でして、9月30日までまだキャンペーン中なので、もしですね、ゆうちょペイ使ってない方がいましたら、登録してゆうちょの口座を紐付けるだけなので、まあ、それだけで500円もらえるのであれば、まあ、登録するだけでもいいのではないのかなというふうに思います。ちなみに登録してすぐ500円がもらえるわけでもなくて、まあ、少し反映まで少し日数がかかった覚えがあります。ということで、今回ゆうちょペイを実際に使ってみたという動画でした。ご視聴どうもありがとうございました。チャンネル登録、グッドボタンよろしくお願いいたします。